どうも、皆様いかがお過ごしでしょうか？うかでございます。というわけでやっていきましょう。俺のサクサクセスシーズン 7! 続きをやっていきたいと思います。今回も視聴者様からのリクエストをお受けしていきましょう。今回は、池田哲也さんからのリクエストありがとうございます。ヤクルトスワローズの中村悠平選手をイメージした佐久村悠平選手ということでやっていきましょう。ゲームスタート。キャッチャーですよね。いやー、もう本当に、2015年、シーズンでは本当にね、もうヤクル、もうキャッチャー、司令塔としてね、もうヤクルトを優勝に導いてくれました。ありがとうございますということでやっていきましょう。もうその敬意を表して頑張っていきましょう。敬意を表してっていうかこう、なんかちょっと偉そうだったな、今の。佐久村、悠平、悠の字がちょっと、なんだっけな。あ、これだ、悠平、ハヒフヘイ、いいと。いやー、でもやっぱすごいいいキャッチャーですよね。本当に思いますわ。よいしょ。で、右投げ右打ちのキャッチャーですね。とりあえず、適当に回しておきまーす。ストップ !32。で、チームは、オフコースヤクルトでございます。どうしましょうかね。やっぱりこう、肩ですよね。肩と、どうしようかなー。キャッチャーだから、まあ、守備も欲しいんだけど、とりあえずね、どうしようかな。野球マン登場カード。まあ、も、いいかな。どちらと言ったら、こっちかな。じゃあ、ラッキートレジャーカードやっていきましょう。はい、ゴー！これで何か得られる気がするんですよ。なんとなくですけど。ラッキートレジャー。なんかきっとこれで、なんかこう、S 級とかもらえたらいいなっていう気がしますが。さあ、やっていきましょう。バッティングもいいんですよね、正直。中村悠平選手。どうしようかな。とりあえず、ここはじゃあ、ここは青を優先的に取っておきましょう。よし、回復。満タン。で、状況的にはそうですね。守備力もまあ、悪くはないですね。オッケーオッケー。やっぱ肩が強いな。さすがですよ。さあ、一応まず、っておきましょう。田中選手、どうも。補給は、あ、補給も大事だよ。もちろんキャッチャーとしてね、エラーしないっても大事ですから。で、パワーも得ておきます。家で、ちょっとせっかくなんでミートもゲットしておきましょう。ゴール。うん、下の、ちょっと、やつも取ってればよかったかな？ま、いいや。はい、ステージ2いきます。ここは、まず矢部くんに会っておきたいと思ったが、先に弾道かなんかで。で、これはね、あんまシャッフル する必要ないと思うんで、スルーします。シャッフルしません。はい、補給アップ、いいじゃん。で、さらに補給、いいね。どんどんなんかちょっと守備のいい選手になってきた。いやー、で、矢部くん、総力欲しいな。あ、まあ、シャッフルしちゃっていいや。いやいや、結果俺。で、総力アップと。これで相対的にすべて、オール、30以上ですね。よしよしよし。で、ゴールなんですが、どうしよう、こっちで行こう。よし。で、まず、総力アップの、はい。で、なんだ？うわー、テンションが立つ、最悪だ。マジかよ。なんか嫌なもん引いちゃうな。次、ノリノリでもなってくれたら嬉しいですけど。さあ、行きましょう。ステージ3。なんとなくですけど、ちょっと僕サクサクセス結構やってて思うんですけど、やっぱりこう、サブポジ得られる、なになになに？うーわ、ラッキートレジャー、まだ一回もトレジャーってか、宝箱引いてないのに。さよなら男。で、うーわ、虫歯狙おう。嬉しいよ。シャッフル踏みましょうか、後で。まずはここだ、はい。肩アップ、肩大事だよ、肩。で、回復。6か。まあいいじゃん。で、先にもうシャッフルとかおっしゃ、来た、ノリノリ待ってました、これだ、これ全不調の状態でね、青マーサー踏みたくなかったんだよ。さあ、行きましょう。おい、おっと、ここで。これは以前作った選手ですね。補給アップ、補給。しゃー、カパネロ、最高の状態できました。はい、行きましょう。どんどん踏んで、ここが勝負と見た。俺はここ勝負かけるよ。一気に踏みます。と思ったけど、これ、ダメだ。こっち行きましょう。はい。いいよ、いいよ、絶好調。いいえ。カレンさん？どこ？下か。ちょっとやだな。どうしましょうかね。ここは、迷うけど、ちょっとこっち行きます。はい。全部守備になっちゃうのも不安。まずい。目つけられた。これはまずいかもしれん。大丈夫かこれ。一旦行って、で、こうだ。よし！オッケー！一発だった。オッケー！いいですね。ちゃんとカレンさんも、対応できました。さあ、そして、きたー！ゴール直前、体力回復！ラッキー！いやー、救われる、これは。いい絵で、ここも取っておこうっと。いいですね、かなり。はい、ゴール。よしよしよし。思ったより取れた。守備力が C。肩もちょっと欲しいな。はい、行きましょう。ステージ4。なかなか今んところいい感じで来てますよ、これ。
とこことって、赤は仕方ミートかで、カレンさん、おっと怖いよこれは怖い。いやでも行けなくはないな。うーん、どうしよう、行ってみよう。ちょっと、あ、まずい、ダメだ、危険すぎる、危険すぎる。パワーヒッターいいじゃん。でシャッフル、危なかった。ちょっと今選択、おっしゃ、いい感じじゃない。あ、やばいな、ちょっときついかもしれ、これでラーロックンだな。でも別に逃げられる距離だからいいですよこれ。はい、でこれ宝箱取って、おっしゃ、はい、総力超人伝、いいですね。で、おい、選手に会うと、おい、ヒアネ選手、足かな、バントか、まあいいじゃん。で、はい、補給、これで補給もしいか、いいキャッチャーになってきたな。打撃もちょっと上げたいけど、じゃあここでゴールしときましょう。悪魔が怖いですさあラスト、ラスト、ここで、ここ、はい、行きましょう。ステージ5、絶好調の状態で体力も満タンに近い、これはいい状況ですよ、かなり。ここは、はてな、踏んどくか。なーに？守備補給、あんま変わんねえ。全く変わんねえじゃん。こんなことってあるんだね。赤、パワー、マイナスか。総力強化。まあ、足、あった方がいいですもんね。パワー、あっしゃい、パワー超人伝、いいね。まんべんなく伸びてきた。さあ、ここだよ。おっと、いきなり野球マン。正直、野球マンはね、あ、でも、ひじりちゃんか。そっか、3号は嬉しいかもしんない。キャッチャー育てる上で。ちょっと会いに行きましょうか、ここは挑戦して。このまま真っ直ぐだ。はい。よし、だいぶ近い。あっしゃ、追い込んだ、できた、いいね。パワーアップ。で、ほい。よし。やっぱ、ひじりちゃん自身キャッチャーですからね。何が上がる？おい、守備と？はい、補給と。いいですね、体力も回復したし、ここなんだ。カレンさんな、これでもカレンさんをどうにかする手段がなくなっちゃったから、お、様々に輝く。ちょっとやってみる価値あるか。こうやって、で、こうだ。よし、来た、隣、よっしゃー、もうカレンさんも怖くない。あとはやるだけよ。よーし、どうですか、これが俺の実力よー、なんて言ったら偉そうだけども。で、ここでシャッフルします、せっかくなんで。ガンガン取っておこうじゃないの、こうなりゃ。いやー、こっちだ。うい。いいぞ、いいぞ。あとミートもちょっと欲しいな。で、はい。あー、しまった、くそ、ここで運が悪くなってきたか。よっしゃ、結果オーライ、どうだ、この、俺の幸運たる、なん、もわっか言葉が出てこない。いや、でもこれは嬉しい。見事に全部青マスになってくれた。これでもう、もう、ハテナ踏むのは絶対ないですね。守備力アップ、ヘッドスライディング、いいじゃん。で、ここはできるだけ、16か。1、2、3、4、5、6、7、あ、いけるな。こうやって、でもせっかくなら挑戦する価値ある。よし、よし、来た、いいぞ、いいぞ、想像以上になんかこう、流れが来てる。で、これで、いい絵だ。こちら引っちゃいましょうか。で、あと13。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、いける。ここ取っちゃいましょう。で、帰ると。ないよね、カード。プロ入り持ってないですもんね。よし、来たー、これは結構いいんじゃない、どう、結構俺思ったよりできた。いやー、最後の怒涛の追い上げっていうかいい感じですね。オッケーオッケー。これはね、割と満足です、僕としては。天才カードを使わずして結構コマで来れたのはね、ありがたいですよ。オッケー。え、あった。なんか変えるか。いや、変えるもんないかな？オッケーです。いや、いいじゃん、いいじゃん。あ、しかもパワーし、パワーヒッター持ってるし。うんうん、いい感じ、いい感じ。もうちょっとキャッチャーとか、キャッチャー丸とかなんか欲しかったですけど。まあでも全然いい選手ですよね。いただきました。ああ、しかもよっしゃ、被れなかった。これでかいですよ。はい、というわけでじゃあアップロードしておきましょう。番号はこちらになります。ぜひご覧ください。というわけでご視聴ありがとうございました。また次回、明日の動画でお会いしましょう。またね。当たるかな、あれ。えい、当たった、おー、すげえ、イェイ、当たったぜ。ふふ、対岸のヘッドショット。さあ、次行きましょう。はい、え、流すの、え、俺の超ファインプレイ流すの、それ。だって見てなかったし。そんな。まあまあいいや。よし、じゃあ、戻ってきてさっきの道だよね。